ステバン・ファディは、モンテネグロの歌手であり、ユーロビジョン・ソング・コンテスト2007の、モンテネグロ代表として、フィンランドのヘルシンキで行われた、同大会に参加し、アイデイを歌った。2003年に歌唱コンペティション、イントロ・カラオケにて優勝したことからヘルツェグノビで、開催される、音楽祭、スンチャネ・スカレ2003への参加権を得て、同大会では、パジル・ドンジャ・オバラを歌った。この年、 音楽賞、モンテホンを受賞している。また、ユーロビジョンソングコンテストの代表権を目指して、数度にわたって国内大会に挑んでおり、モンテビジア2005では、ユトジェホを歌って2位に入賞し、当時のセルビアモンテネグロの代表を決める国内予選エブロペスマに進出、4位となった。モンテビジア2006では、サペルを歌い優勝したが、エブロペスマでは3位に終わり、 連邦代表の座を勝ち取ることはできなかった。モンテネグロ独立後の2007年には、アイデイ、クローサイにて、モンテネグロ代表に選出され、ヘルシンキで開催された、ユーロビジョンソングコンテスト2007に参加するが、準決勝に終わった。ステバン・ファディは、自身が、スコットランド人の血を引いていると称している。それによると、モンテネグロが、ゼタ公国であった時代に、 リチャード一世と共に十字軍の一員として、モンテネグロに来て、そこで、地元の女性と恋に落ちてそのまま、モンテネグロに泊まったウィリアム・ファディという人物が彼の祖先であるとしている。ありがとうございます。